MVP 最高記録保持者名言面白コメント。いろいろ挙げてみる。在籍年数山本昌32年僕は速球派ですから2006年の投球割合における直球の割合は松坂と同じ 46%。 昌さん腐ったい。実動年数駆動機目安29年試合の中が一番いいんです。試合が終わった後であの球は上がったこうだったと言っても遅い城島のサイン通りに投げて打たれた後試合中に注意する理由。同じく中島聡29年ミットが届かなかったんです。星野信之の外角に外れたスローカーブを素手で取った後気分を害した星野に対して出場試合数谷重元信3021試合星は試合中にだんだん左手がしびれてくる。なので試合終盤はバットになかなか力が入らない。阿部くんとかはすごいと思う。これは本当に大変なんだなと思った。星は左打ちの方がいいのかねー。打席の村克也11970打席才能には限界がある。でも頭脳に限界はない。さすがテスト生。かっこよすぎやろ。さすがに格が違うわ。かっこいいんごねー。打数の村克也11472打数。環境が人を育てるというのもありますから、安いクラブやバーには一切行かずに一流の店に行くことにしました。まあ私は酒を一滴も飲めないのですが、そこで酒役ささやきに使う情報を仕入れに行ってたんだよな。打率レロンリー3割2分4000打数以上長い保つの顔も見たくない。左のアンダー気味のサイド長いをあまりに打てず右打席に入った時結果は凡打。代打打率は鎌津勉3割4分9厘300打数以上。ファンの皆様本当におめでとうございます。真中監督も言ってたな。しみじみ。アンダー張本勲3085アンダー。野球は露骨に頭めがけて投げるようなのはダメだけど、ルールのある喧嘩と同じ闘争心を持って臨まないと絶対に成功しない商売ですよ。猛打賞張本勲251回セーフティーバントの名人だった近鉄ブルームに後輩に技術を伝えたい。ぜひそのバントの技を教えてくれし、当然自分のためです。勝田自分のためだけなんかにそういうことやっちゃダメですよ。チームなんですから。代打安打宮川高尾186安打。一番いい場面で周囲が注目する中打席に向かう。ウェイティングサークルからそこまでが男の花道。弱い時代の広島の代打の切り札。スカウトとしても前田智則の素材を見抜く。さよなら安打清原和博20安打。夢は逃げない。自分が夢から逃げるだけ。入団の経緯が経緯だけに。さよなら本塁打清原和博12本まっすぐ以外来ない。三振かホームランか2つに1つ。芝生だけやイラブの158キロストレートに対して。イラブ対清原、野茂対清原名勝負製造機やった。イラブもイラブでかっけー。清原らしい。三振清原和博1955脳卒頭巨人に入って後悔したか、との問いに。二塁打立浪和義487本。小さい体がハンデだとは思いません。気持ちで負けない限りは、あの小動物系の顔と熱いプレイのアンバランスさが逆に良かった。立浪ってネタにされてるけどすごい選手やもんな。立浪は福本さんの足がもう少し遅ければ咲いた二塁打は福本さんですよみたいなやつが好き、ほんと好き。三塁打福本豊115本着払いやね。公表されたのは東で。お疲れ様でした。初回先頭打者本塁打福本豊43本。当時ヤクルトこの五十嵐くん、150キロとか騒いどるけどね、実際は140ちょっとくらいでんな。その後実際に投球を見てうわっかや。かわいい。草生える。モッサンほんと好き。盗塁福本豊1065ユニフォームやね。オマリーが移籍してどこが変わったか、の問いに。草、モッサンは漫才師としても一流やな。山田久志アンダースローにおける通算勝利数世界記録。清原くんにはシンカーに見えたということですね。山田久志は当時、清原にシンカーをホームランにされたら引退すると宣言していた。結果、ストレートをホームランにされたが、清原は試合後シンカーを打った、シンカーを打ったと大喜びした。これを聞いて山田久志は引退を決意した。代打本塁打高井康弘27本。お前ら、帰る準備しとけ。さよならヒットを打つ直前に。これほんまかっこいい漫画みたい。行ってみたいわ。セーブ岩瀬ひときき更新中。ストレスから逃げるのではなく当たり前だと考えなくちゃ、この仕事はできません。リリーフ登板岩瀬ひときき更新中。アウトを一つ取る難しさを最初に味わい、その重みを感じながらやってきた。満塁本塁打中村武也16本。感覚的なことなので、なかなか説明するのは難しいが、ボールがバットに長くくっついている感じ。以前はポイントが前だったが変えたことについての説明。天才特有の何言ってだこいつ。凡人には一生この感覚わからんのやろな。ランニング本塁打木塚忠助5本。俺は金では動かない巨人からのオファーに対して、しかしボーナスが出る10年目直前に何回を放出される。同じく杉山悟5本。春の珍事です。昭和27年開幕して21試合時点で15ホームラン打った時のコメント。実際にその後パッタリ止まって27本で終わるが本塁打大和種。その時代ってホームランくっそ少ない時代やろ。すごい。左右打席本塁打フェルナンドセギノール9度優勝したらパナマ運河に飛び込む。オリックス入団会見で
投手本塁打金田正一36本他に代打で打ったもの2本。当時は野球がどういうものかも知らんかった進駐軍のトラックにグローブが置いてあったんや。しかも左利き用のな、これは野球の神様が与えてくれたと確信したわ。その場で射殺されてもなんらおかしくないね。やっぱ運がすごいね金やん。すげえな、なんか運命やな。投球回金田正一5526回3分の2わしがメジャーを行ってたら毎年サイヤング賞やっちゃいや。当時はまだその賞はありませんでして、何それなら正一金田賞が制定されてるはずや。この年齢で頭がキレキレなところがすごい。勝利投手金田正一400勝ちょっと待て、その皮は打たれるぞ。先発でまだ1球も投げてないその様を見て交代させると主張する気にゃん。それを見た愛好がその皮に伝えるとバカじゃねえの。敗戦投手金田正一298敗1人前の野球選手が自分で車なんか運転した来館試合前後に無駄な神経を使うなという意味。塁打大貞治5862塁打。チームも人も成長するときは45度の角度で一本上司で上がっていくことはない。最初はじわじわ上がっていくもの。監督はその時期を我慢して使ってあげなければならない次回を込めてもあるかも。打点大貞治2170打点。おいお前はいい商売だな。こっちは苦しんでるのに好きなこと喋ってるだけでお金もらえて、バックネット越しに放送席にいる坂東英二に向かって。この時マイクが入っていた。木田川井正弘533監督やコーチからなんと言われようと、もういいです、それで結構です、とは絶対に言うな。そう言ったら終わりなんだ、この世界は。どんなことがあってもやるって言え。落ち込みやすい荒木に対して。得点、大貞治1967得点。ホークスは、そこそこやって、そこそこ給料もらおう、という空気だった。そうした意識を変えるのが本当に大変だった。とにかく言い続けるしかなかった。優勝を目指そう。この世界で生きていける技術を身につけよう。それには練習しかない。四球、大貞治2504。自分が投手で通用しないことは薄々感づいてはいた。でも野球をやるものなら誰もが投手でやりたい、と思うから寂しくもあった。入団してすぐに野手転向を通告されて。四球、大貞治2390。別に、使っているのは監督さんです1年目、不審なのに起用されることに重圧はないかの問いに。小石球、大貞治427。野村さん、悪いけど荒川さんとの練習があるので、僕はここで失礼します。銀座で野村克也と飲んでいる際、22時を回った時に。これはすごいわ、野村さんの方が先輩やのにな。疑似野村克也113天才はそれでいいんですがね。野球教室で来た球をこう、打つんだという篠塚を見て。併殺打野村克也378ホームランが出る確率は大だって1割を切る。高くはない。打撃妨害中年を21回頼む。そのグラブが欲しい試しにはめたら異常にフィット感が良く、是が非でも自分のものにしたくなったため。中はそれを引退まで10年以上ボロボロになっても使い続けた。捕殺高木森道5866回だったら早く打たれとけ。坂東英二が二塁打を2本打たれる。もいずれの走者も牽制で刺した後、さよならホームランを打たれた際に言い放った。失策白石克実646。失策もったいなくて打てんのじゃ。初球をほぼ全て見送る理由を聞かれて。登板米田哲也949試合。阪神の渡辺さんは制球はいいけど遅く、国鉄の金田さんは早いけど制球が悪い。これなら自分でもプロでやれるかなと思った。地元米子で初めてプロ野球を生で見て。これ好き。先発登板米田哲也626試合。打者としてダメだったらそこまでだが、投手としてダメでもそこから打者としてやっていくことはできる。入団時に野手転向を勧められて。被安打米田哲也4561。被安打小山さんがガクッと衰えていくのを見て、自分まで闘争心がなくなってしまった。小山さんがもう少し頑張ってくれていたら自分も400勝くらい行ったかもしれない。400勝くらいって言えるのは金やん以外では米田だけ。失点米田哲也1940。失点ライバルというより悪魔のような存在だったよ稲尾について。チームの実力差もあり阪急は稲尾に負けまくった。ガソリンタンクと呼ばれた人やっけ。そんな人が恐れる稲尾マジ鉄腕すぎる。完封ビクトルスタルヒン83。完封先輩、アメリカって外国人ばかりですね。アメリカ遠征時に見た目は外国人だが日本でずっと育ったため今の時代にもいそう。勝率藤本秀夫6割9分7厘2000投球回以上。ろうそくが消える前に日がパッと輝くでしょ。あれと同じ昭和25年6月28日 NPB 初の完全試合を達成した時。ちなみに引退はいつや？昭和30年だけど、実質28年が最後やね。サンクス全然最後の輝きやないやんけ。防御率藤本秀夫 1.90。 2000投球回以上。最後はスライダーだ。上記の完全試合最後の打者、小島と雑誌で対談した際に、小島が俺は追い込まれると外角の変化球にて出しちゃうんだよねと漏らしたのを思い出して。長嶋茂雄すみません。カレーライスキャンプ地で選手たちをある店と誘導。この店はうどんが有名なんだ。というので選手たちは皆うどんを注文。すると最後に長嶋が一言。ミスター。奪三振金田正一4490。奪三振どうすれば、お客様が喜んでくれるか。
明るくて楽しくて健康的な野球をすることが一番。ロッテの野球はこれに徹してやる第一次政権の時。吉久金田翔一1808これから、ロッテの選手諸君をスターにしてみせる。少なくとも、道を歩いていて誰にも振り向かれないようにことだけはなくしてみせる。好き嫌い分かれるがこういう面は支持されるだろうな。金やんってプロフェッショナルなエンターテイナーや。冒頭村田兆治148冒頭俺もここで終わりだ。だからお前も引退だ。長い間女房役として受けてきた袴田に対して退場タフィローズ14回俺に気を使っているなら敬遠をやめてくれ味方バッテリーに対して結果カブレラに勝負し打たれてローズはタイトルを逃す。監督試合三原治3245試合山はして勝つプロは勝ってはす。監督勝つと出塁を欠かずと1773勝指揮官が悪い舞台は全滅する本当の戦争の意味も入ってます。時代を感じるんを。監督優勝回数鶴岡和人11回グラウンドにはゼニが落ちているそのゼニが欲しければ練習しろこれは超有名。監督同一球団連続在任年数鶴岡和人南海ホークス20年1962年に休養期間ありお前は体が小さいから大学へ行く方がいい南海に入りたいと言ってきた高田茂に対し監督優勝回数川上哲治11回淡口は親孝行だからもちろんそれだけが理由じゃないんだろうけどさ。監督在任年数藤本貞義29年30勝投手を出すのは監督の恥先発ローテーション制度をいち早く導入していた。深いなぁ。累積記録だとこれくらいかなぁ。面白かったで391。39ガッツ。面白かった。